その言葉が私には不思議で仕方がない。優しい兄をそんな風に見ていたなんて。どこまでも自分の好き勝手にはできないのよ。あの時、私は強く思った。私の名前は高野舞。今年29歳になる。私には3歳年上の兄、高野康介がいる。私は幼い頃3人家族で、兄の他にシングルで私たち兄弟を育ててくれた母がいた。母はシングルで私たちを育ててくれていたため、仕事は掛け持ちだった。母は介護士の資格を持っていたので、介護の仕事と夜勤がないときは、宅配会社の夜の仕分けの仕事をやっていた。時給のいい夜に働きに出ていたので、休む時間はほぼなく、そのため体調を崩して入院。私たちを残して、そのまま帰らぬ人となった。母が亡くなってしばらくの間は、私と兄は母の両親である祖父母のところで生活していた。だが、祖父が体調を崩しがちになってきたのもあり、高齢の祖父母に私たち二人を育てるのは厳しくなっていた。だから、私は祖父母の家に残り、兄の康介は母の姉である叔母の養子になり、そこで暮らすことになった。それからは、祖父母の家と叔母の家が遠かったため、兄とはなかなか会うことができなかったが、連絡はできるだけ取れるようにしてくれていた。面倒見のいい優しい兄は、よく私のことを気にかけてくれていて、高校を卒業すると、車の免許が取れたと、中古の車で迎えに来て、いろいろなところに連れて行ってくれた。私も20歳が過ぎ、就職先が決まると、仕事の関係などで会うことも連絡を取ることも少なくなってきているが、それでもできるときは連絡を取り合い、会って近況報告をする仲だ。そんな兄から、久しぶりに連絡が来た。婚約者を紹介したい、との連絡だった。彼女がいる話など聞いたことがなかった私は、今まで大変な思いをしてきた優しい兄の結婚挨拶の報告が心から嬉しくて、その日をとても楽しみにしていた。結婚挨拶の日、兄は婚約者を私が住む祖父母の家に新車の車で連れてきた。私の高校生の時は自分のバイト代を貯めたお金で買ったボロボロの中古の車だったのに、と私は感心してしまう。私と祖父母は兄の婚約者に会えることがとても楽しみだった。兄自身も私たちに紹介できることが嬉しいようで、とても誇らしげな顔で婚約者を紹介してくれた。兄の婚約者は私と同い年の29歳。お金持ちの家庭で育ったようで、礼儀も正しく、綺麗な格好で、可愛らしい顔立ちをしていた。はじめまして、鈴木里奈です。康介さんとは大学からの付き合いで仲良くさせてもらっていました。兄の婚約者はとても愛想よく笑顔で私たちに挨拶してくれた。二人はとてもお似合いだと思った。それから私たち家族は簡単な自己紹介をし、たわいもない話をしながら食事をとった。最初は緊張していた兄の婚約者もその場に馴染んできたのか私に質問をする。舞ちゃんは一人暮らしとかしないの？結婚の予定は？結婚相手の妹。しかも同い年である私のことを知ろうとしてくれているのか、兄の婚約者は私にいろいろ聞いてくる。今日が初対面なはずなのに、何年も友達だったかのような質問までしてきて、最初は驚いたが、私の周りにもそういうタイプの友達がいたから悪気はないんだろうと思った。私にはまだ一人暮らしの予定も結婚の予定もない。そのことを伝えると少し嘲笑うような態度になった感じがしたが、さすがに初対面にそんなことはないか、とあまり気にするのはやめた。その後、
兄の婚約者と連絡先を交換した。挨拶に来てから数週間、兄の婚約者から連絡が入り、なんだろうとメッセージを見ると、結婚式のための買い物に行きたいから付き合ってほしいとのことだった。私は仲良くなるいい機会だと思い、買い物に行くことを了承した。だが、兄の婚約者は私と仲良くなろうと買い物に誘ったわけではなかったことを、この後知ることになる。買い物当日、待ち合わせ場所に少し早めに着くと、ちょうど兄の婚約者も到着していて、私に気づき、にこやかに手を振ってくれていた。お金持ちの家の育ちなだけあって、やっぱり綺麗な格好をしていてひときわ目立つ。普通の友達のように趣味の話をしたり、最近ハマっていることの話をしながらの買い物は楽しかった。しかし、そんな楽しい時間もあっけなく終わる。お昼にしようとカフェに入ると、兄の婚約者は急に切り出した。舞ちゃんと康介くんって、今はもう家族じゃないのよね。急に言われた言葉に、私は何を言っているのか理解できない。だって、舞ちゃんはおじいちゃんおばあちゃんのところにいるけど、康介くんはおばさんのところの養子になったんだもんね。だから、家族じゃなくて他人よね。何が言いたいのだろうか。確かに兄は、おばの家の養子になった。でもそれが、私と兄が他人になった、ということにはならないだろう。私は、なぜそんなことを聞くのか、兄の婚約者に聞いた。いや、他人なら、やっぱり結婚式には招待できないなと思って。だって、他人なのに結婚式にいるのって、周りから見たら不自然じゃない？衝撃的な兄の婚約者の言葉に、私は何を言われているのか全くわからなかった。招待状はすでに兄から直々にもらっていた。兄から招待状を受け取っていることを伝えると、それは兄が勝手に決めたことで、私は納得していないという答えが返ってきた。そんなことあるのかと思いながらも話を聞いていくと、兄の婚約者は、舞ちゃんには私たちの邪魔をしないでほしい、と言ってきたのだ。何が邪魔になっているのだろう。私は一切邪魔になるようなことなんてしたことなかった。むしろ、兄の幸せそうなところを邪魔できるわけがない。なぜそうなったのか。何がどうなってそうなったの？私、お兄ちゃんとりなちゃんの邪魔なんてしたことないと思うけど。兄の婚約者は、兄の口から私の話がよく出てきていて、それが気になると言った。なんでいい年をした大人になってまで、他人になった人と会って話をしているのかと思っているらしい。私は最初、兄の婚約者が兄のことを好きすぎるがゆえに、シスコンなのではないか、ということを疑っているんだと思った。そうだとしたら、可愛いなと思えたのだが、実際はそうではなかった。それがだんだんと見えてきた。私と兄からしたら、戸籍は違くても家族なんだから、たまに会って、お互いの近況報告だってするだろうと思っている。しかも、兄は母を亡くした幼い頃から、私のことをよく気にかけてくれていた。祖父母にもあまり迷惑はかけられないと、私の資金的な援助も多少はしてくれていたのだ。その話を聞いていたのもあったからか、私がまだ一人暮らしをしていないのは、高齢の祖父母を頼っているからで、祖父母がいなくなったら、兄を頼りにうちに転がり込んでくるのではないかと思っているらしい。私は、まだ元気な祖父母のことを、そんな風に言ってくる兄の婚約者に、苛立ちを覚えた。大人になってからは、資金的な援助は兄からはしてもらってないし、してもらう気もない。一人暮らしをしていないのも、今まで育ててくれた祖父母のそばにいたいからだ。ましてや、結婚して家庭を持った人のところに行こうなんて考えすら思いつかなかった。私は、今まで気にかけてくれていた兄に恩返しがしたいくらいだと伝えた。ここまで言っているのに、何が気に食わないのか分かってもらえない。
とりあえず、他人になった舞ちゃんに結婚式は来てほしくないの。わかった？こんなこと、兄が知ったらどう思うか。兄に相談しようと思ったが、兄の幸せを壊したくないとも思った私は、自分が我慢すれば、そのうち兄の婚約者だって気にしなくなるだろう。そして私は結婚式を欠席することにした。それから1ヶ月後、結婚式が行われた。その結婚式に私は出席しなかった。兄の晴れ姿をその場で見れないのは少し残念だったが、あんなに兄の婚約者に煙たがられて文句を言われながら行くよりはマシだ。それに結婚式が終わった後に兄と2人でお祝いした方がたくさんおめでとうと言える。私は結婚式の前に祖父母には兄の婚約者から他人なんだから結婚式には来ないでと言われたことを伝えた。祖父母は驚いていた。この間挨拶に来た時はそんな感じじゃなかったじゃない。ニコニコして愛想も良くて。そうなんだけど邪魔しないでって。何を言っても他人なんだからの一点張りで。だから私が結婚式に出ないと話すと祖父母は悲しそうな顔をしていた。そして祖父母だけ結婚式に出席することになった。結婚式当日は快晴。結婚式日和のいい天気だった。タクシーに乗った祖父母を送り出して、結婚式に参加しない私は家でゆっくり過ごした。結婚式に参加できないことは、それなりの理由をつけて、事前に兄には伝えていた。兄の結婚式の前に決まっていた大事な用事なんだと伝えると、兄は少し切なそうな顔をしていたが、先に決まっていたのなら仕方がないと了承してくれた。そんな顔をする兄の姿を思い出すと、私まで切なくなるが、結婚式をする相手に来るなと言われたとはとても言えない。兄たちも兄の婚約者の父や仕事関係の人を招待していたため、日付をずらすことはできなかったのだ。私は家でゆっくりしながら、どこで兄のお祝いをしようかと考えていた。プレゼントも少し奮発しようと思っている。結婚式も終わった頃、兄の婚約者から一本の電話が入った。結婚式の自慢でもしようとしているのかと思った私は、その電話を無視した。長い間鳴り続けていた電話がようやく切れる。だが、間髪入れずにまた、私の電話が鳴り始めたのだ。切れる、鳴るを繰り返し、15分ほど続いた電話は、やっと鳴らなくなった。私は、そんなしつこい電話に、変な胸騒ぎがして怖くなった。結婚式後に、15分近くも何の用なんだと思ったが、そんなことは他人の私には関係ないこと。祖父母もそろそろ帰ってくる頃だったので、軽く夕飯の支度をしながら待っていた。兄の婚約者からの着信が入ってから1時間弱経った頃だろうか。玄関の扉が開く音がした。祖父母が帰ってきたなと思っていると、ダンダンダンと大きな足音を立てて、すごい形相で家の中に入ってくる兄の婚約者がいた。何が起きているんだと思いながら呆然としていると、兄の婚約者が口を開く。舞ちゃん、何のつもり？電話にも出ないで。私が招待しなかったからって、あんなことしなくてもいいじゃない。何を言われているのか、意味がわからなかった。何のこと？しらばっくれないでよ。おじいさんたちが来なかったのよ。どうせ舞ちゃんが行かなくてもいいとか余計なこと言ったんでしょ？私は祖父母に、兄の婚約者から結婚式には招待しないと言われたから、結婚式には参加しないと話しただけで、あとは何も知らなかった。あんたのせいで結婚式が台無しよ。そこに兄が息を切らしてやってくる。ちょっとリナ、急に飛び出して
こんなところに来てどうしたんだよ。じいちゃんは今日、体調が悪いって欠席してんだぞ。え？私は朝、結婚式に行くと言って出かけて行った祖父母を見送っている。え？お兄ちゃん、おじいちゃんたち本当に行かなかったの？私、朝タクシーに乗ったところを見送ったけど、今病院？朝はすごく元気だったのに。祖父母を心配する私を見て、兄は驚く。あれ？舞、今日は用事があるんじゃなかったのか？私は、はっとした。しかも、思いっきりすっぴんで部屋着だ。やってしまった。なんとか言い訳をしようと考えていると、家の前に一台のタクシーが止まった。そこから降りてきたのは祖父母だった。兄は一番に祖父母に駆け寄り、心配そうな顔で祖父の体調を気にしていた。いやー、すまなかったね。急な欠席で。康介くん、結婚おめでとう。祖父はちっとも体調が悪そうではなかった。祖母もその後ろでニコニコしている。私は祖父母に結婚式はどうしたのと聞いた。康介くんには悪かったが、やっぱり舞のことを悪く言う人の結婚式には出たくなくてね。兄は何のことかときょとんとしていた。その横で兄の婚約者は、やっぱり私が祖父母に行かないように言ったんだと青筋を立てていた。なぜそんなに騒いでいたのかというと、兄の婚約者は祖父が行かなかったことで、父や父の会社の人から、会長はどうして来ていないんだと言われていたみたいだ。そう。私の祖父は、兄の婚約者の父の会社の会長だったのだ。今は高齢だということもあり、あまり会社には顔を出していない祖父だが、まだ会社のことを仕切っている。そろそろ引退かなと笑って話しているのを、つい最近聞いたばかりだ。私と兄は、祖父が会長を務めているのは知っていたが、詳しくは知らなかった。それがまさか、兄の婚約者の父の会社の会長だったとは。祖父は、兄が挨拶に連れてきた時点で分かっていたみたいだ。でも、噂で社長の娘がいろいろ問題を起こすと小耳に挟んでいたらしく、何かあるのではないかと私や兄には話さなかったらしい。婚約者の父も、おばのところの養子になっている兄のことを会長の孫だとは気づかなかったようだ。もちろん、結婚式の場で父の会社の会長が祖父だと知った兄の婚約者は、慌てて私に電話をしようとしたが、それどころではなかった。だから、私にどうにかさせようと、式が終わった後の鬼伝だったのだ。私が電話に出たところで、兄とは他人になった私には何も関係ないことだけど、兄は私が欠席したことも、祖父母が来なかったことも婚約者が関係しているとわかると、どういうことだと問い詰めた。康介くんが、もう他人の舞ちゃんのことばっかり気にしてるから嫌だったのよ。お金の援助だってしていたって言ってたし、今だって舞ちゃんは高齢の祖父母のところにいて、頼るところがなくなったらこっちに来るのは確定じゃない。と、またわけのわからないことを言っている。でも、おじいさんがパパの会社の会長って知っていたら、他人なんだから招待しないなんて言わなかったわ。なんで言ってくれなかったのよ。知ってたんでしょ？なんて理不尽な。しかも、それを婚約者の兄、祖父母の前で堂々と。黙って聞いていた祖父が、ついに口を開いた。黙って聞いていれば、勝手なことを。舞のことも、何も知らないのに想像だけでいいように言って、噂通りだな。鼻で笑いながら、祖父は言った。婚約者は我に返ったのか、祖父の言葉を聞いて血の気が引いていくのが分かった。いや、今のは。周りにいたみんながしっかり聞いていたのもあり、これ以上言い訳はできないと理解したようで、うつむいた。兄の婚約者はお金持ちの家で育ったからか、昔から
人のことを見下して話をするという噂があったようで、それを知っていた祖父はそうなるのを待っていたらしい。兄の婚約者の父もそういう傾向にあり、会社では社長をしているが、状況を見ないで上から物を言うだけで、社員からどうにかしてほしいとの声が上がっており、対応を考えていたようだ。祖父は兄と結婚すると挨拶に来た時は驚いたみたいだったが、様子を見ていたと後で私たちに話してくれた。兄の婚約者は私のことはもちろん、兄のことも養子に出されたかわいそうな人と下に見ていたらしい。だから兄と結婚すれば何でも自分の好きなようにできると思い、結婚を決めていた。でも兄が私の話を頻繁にするもんだから、シスコン気味で私にも自分と同じようなことをしているんじゃないかと思い込んで、他人扱いをしていたようだ。兄のことが好きすぎるから、嫉妬していたならまだ可愛かったのに。実際、優しい兄は婚約者の言うことはできる限り何でも聞いてあげていたみたいだ。旅行に行きたいといえば、仕事の都合をつけて旅行に行ったり、会食で洋服やバッグが必要となれば用意してあげていた。兄は婚約者の本音を聞いて絶望していた。それくらい兄は婚約者のことを大切に思っていたのだ。兄は自分の知らないところで妹が自分とは他人なんだから結婚式には来るなと言われたこと、自分の好きなようにできると見下されていたことを知ると何かが吹っ切れたようだ。この話をしている最中、兄の婚約者の携帯は何度も鳴っていた。この連絡は兄の婚約者の父からで、どういうことだ？説明しに来い。と、大量のメッセージや留守電が入っていた。結婚式終了後に突然飛び出してきたのだから、わけもない。しかも、会長である祖父を招待していたはずなのに、当日に欠席報告があれば、なおさらだ。婚約者の父の立場からすれば、娘の結婚式だが、自分の立ち振る舞いも大事になってくるところ。その自分の立場も壊されたとなれば、怒るのも無理はない。父の怒り具合に、どうにもできなくなっていた兄の婚約者。康介くん、嫁になる私が困っているんだから、一緒にお父さんに謝りに行ってくれるよね。ねえ、舞ちゃんもさっきのことは謝るから、どうにかしてよ。この状況、おじいさんにも頼んでくれない？この後に及んで、よくもそんなことが言えるなと、呆れる兄。私は、兄とはもう他人なので、元兄の婚約者である、あなたとも赤の他人です。他人の私がこの状況をどうにかするのは、周りの人から見たら不自然よね。婚約者は、そんなこと、と言いかけていたが、最初に他人が結婚式に参加しているのは、周りから見たら不自然、と言ったのは婚約者の方だ。自分の起こした過ちぐらい、自分で何とかすればいい。しかも祖父は何を言われても、もう助けようとはしないだろう。実際、さっきまで横で話を聞いていた祖父は、父親も父親なら子も子だ、と呆れ半分で自分の部屋に行ってしまった。自分の父の立場にも泥を塗った兄の婚約者は、呆れて冷たい態度になっている兄に連れられて、結婚式場に戻っていった。結婚式場に戻ると、兄の婚約者の父親は相当怒っていたようで、兄とその婚約者に何か知っているんじゃないかと尋問するようだったという。兄は本当に何も知らなかったが、少し前に祖父母の家で起こった話を一語一句そのまま説明した。説明を始めた兄に、婚約者は最初、何でたらめ言っているのよ。私そんなこと一言も言っていないわ。と反論していたみたいだが、婚約者の家族からの兄の信頼度は高かった。婚約者の父の会社の取引先で働いている兄は、仕事の関係でも頻繁に社長である
婚約者の父のところに出向いていた。その仕事っぷりから、プライベートでもとても信頼してくれていたのだ。兄の言葉を聞いた婚約者の父は、まさか自分の娘が会長の孫に来るなと言ったことや、会長の前でボロ発言をしたことに相当ショックを受けていた。まさか会長の孫が兄の妹であることにも気づかなかった自分も、不甲斐ないと相当肩を落としていたのだ。婚約者の母親も、なんて失礼なことを、と、その場に崩れ落ちた。それなりの大手企業の社長である婚約者の父の立場は、娘の行動で危うくなってしまったのだ。婚約者も最初こそ抵抗してみせていたが、両親から、もうそんな言い訳いいから黙ってろ、と言われてしまい、何も言うことができなくなってしまった。兄はことが落ち着いてから、しっかりと婚約者と話し合いをした。話し合いといっても、入籍をしない前提での話し合いで、婚約をしていた手前、婚約者のご両親にも、婚約はなかったことにしたいと申し出た。それを聞いて、涙を流している婚約者の母は、あの一件で、人が変わってしまったかのように、やつれてしまった。人と会うときは、必ず綺麗な格好をして出迎えてくれていた婚約者の母は、頬はこけて、髪の手入れもされているのかわからないほど、ボサボサになってしまっていた。ふくよかだった婚約者の父も、心なしか痩せて見える。最初は、本当に申し訳なかった。それでもどうにかやり直せないか。と、ご両親に謝り倒された。大事に育てられてきた一人娘なのだから、無理もない。こんなに娘のことを思ってくれている両親を裏切るなんて、とも思っていた。でも話をしていくうちに、婚約者の父は、娘のことより自分の立場のことを優先しているのが目に見えて分かってきた。それもそのはず、会社の取引先である兄の結婚がなかったことになるということは、結婚式に来ていた仕事関係の人が皆知ることになるのだから。そうなれば、婚約者の父は、自分の会社はもちろん、自分の社長という立場も危うくなることは目に見えてわかる。しかも、兄はかなりやり手だったため、会社に影響が出ることは確実だった。それはどうにか回避したかったのだ。でも、あからさまに自分の立場を優先し始めた婚約者の父を見て兄は、一瞬でも不憫に思ったことを後悔した。婚約者であるリナさんも、家族に対して本当に失礼なことをしてしまってごめんなさい。とても反省しているの。と、何度も泣いて謝ってきた。何に対して反省しているのか。完全に冷めきって未練も残っていない兄には何も響かなかった。婚約者とはまだ入籍をしていなかった兄は、自分の家族をないがしろにされた相手との結婚なんて、こっちから願い下げだ。と、結婚は破談となった。結婚式後すぐに新婚旅行に行くことを決めていた兄たちは、飛行機やホテルの予約もすでにしていた。結婚式の費用は半分持つと兄は言ったが、散々引っかき回されといて、そんな必要はないと祖父に言われ、結婚式場の費用と旅行の飛行機代やホテルのキャンセル代は、すべて婚約者だったリナさんに請求された。そんなお金はない、と兄に泣きついたみたいだったが、ご祝儀をすべて自分のことに使っていたことが、その後判明。いい加減にしてくれ、と兄に突き放された。家族にも頼み込んだらしいが、この結婚式の一件で、婚約者の父は社長の座を下ろされ、家族には自分で何とかしろ、と一喝されたらしい。その後は、今まで仕事なんてろくにしてこなかったみたいだが、何個か掛け持ちをして必死に働いているようだ。もうしばらく恋愛はいいや、と兄は悠々自適に過ごしている。私は今回、兄の婚約者を見て、身近にいる家族をもっと大事にできるような人間になろうと思った。